駅一斉新橋を早わが汽車は離れたり、愛宕の山に生き残る月の旅路の友として、窓より近く品川の台場も見えて波白く、海のあなたに薄が澄む。山は上坂帽子か鶴見神奈川後にして、行けば横浜ステーション、港を見れば桃船の